すごい音するじゃん。インジェクションだよね、当たり前か。すごい音するじゃん。アクセル当ててんの？すごい音するね。そんな熱いから触らっちゃダメだよ。帰れんじゃん。あれ自分も覚えてないからな。力あるじゃん。叩いて。その子供のやつがね、